星マシマシ TV ってなんちゃ言ってみちゃったりして。どういうことですか。歯切れ悪いね。すいません、豚の穴ということで、はい、千葉県いすみ市房総半島のですね、千葉、そうそう、外房線の方まで行ってまいりました。リロイ、これね、庄社町駅というところから歩くと20分、車で約7分ですね、はいはい、まあ一人目リロイがいらっしゃいますけども、一人目、あとスパルタンの鷲津くんと鷲津ね、一緒に行きました。バイト先一緒ですけど僕は。あ、そっかそっか。そうなんですけどね、あの海水浴場のすぐ隣にあるんで。ああ、なるほど。まあ美味しいもの食べたいなと思ったら行ってみてもいいんじゃないですか。ああ、すごい。そういうことです。入店ね、食券制ではございません、はい、ね、オーダー式で入ったらこういうメニューを見て決めるんですけれども、はい、マシマでしか書いてないんだけど、うん、まあ、マシマシもできますよ。ああ、なるほど。残さないよ、残さないね。まあもちろんそこはね、はい、うん、二郎系じゃないメニューもね、充実してるんですよ。ほんとだ、煮干し醤油もある。そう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 、家族連れでもすごいいいかな。なるほど、選択肢ありますね。で、私はもともとはですね、はい、ショーを頼もうと思ったんだけど、店員さんのおすすめで、はい、ライブタタブル、店員さんの方からおすすめが、おすすめ来ました。はい、ということでやっちゃいましたね。1150円全部マシマシ、ね、すごダブルにしますと9枚の巻き豚がこうね、ツアーをこう包囲してくる。いや確かにね、ちょっとこんな動画を撮っちゃいましたね。いや、また撮りたくなるわねこれね。いや、これすごいじゃん、あまりの重量にね。あ、そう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 、ちょっとこう回しきれなかったんですよ。そう、コップ危なかったな今、ちょっと危なかったけど、うん、はいはい、そんな感じで、どうしたいや、もうテンションがもう、いや、やっぱ複数人数で行ってるからちょっとね、ちゃめって言われちゃって。そうそうそう、うん、豚から、おっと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 、いやー、美味しそうですね、はい、肉肉しさがこう、まあ溢れてきたの、見りゃ分かるけどね。いや、まあすごいっす、見りゃ分かるだろっていう話でございますよ、このジューシーさ。丁寧にこう、実は焼き上げてある、ね、そうです、しっかり焼かれてる印象が見た感じ。その香り、まあ、口に入れた時のこう味の広がりもすごくいいなっていうのが、はい、ございますが、香ばしそうですね。そうなんですね、油野菜ね、うん、ライプサアヤ、いやいや読み方おかしいでしょ。油野菜ね、油野菜手の油、これ黒く見えますけども、これタレかかってるだけプレーン油なんで、はいはいはい、油の甘みが感じられる方、なるほど、ね、野菜はね、これ相当なシャキなんでね、はい、豚とのギュチシャキ、ギュチシャキですか、ギュチシャキだね、ギュチシャキ、うん、日本で多分この単語使ってるの僕だけじゃない。いや、そうでしょ、ここでしか聞かないです、ね、早めの卓上開始、ね、あ、開始、はい、あ、結構いきましたか。まあまあ、もやしね、ぶっかけて、なかなか濃いお醤油に近い返しなんで、はい、かけすぎは良くないよという。なるほど、僕ぐらいになったらあれぐらいかけてもいいけど、あ、赤星レベルなら、あの返し全部もう食えるんで、うん、ちゃんとかけても、まあ、凄まじい野菜量で上からバーってかけてもスープまで到達しませんでしたよということも報告いたしますね。で、スープ濃いな。そうなんですよね、真っ黒でしょこれ。富山ブラックじゃないですよねこれ。あ、惜しい、ではございません。惜しい、ね、ちょっとこの原骨とね、背柄っていう、こう背中の柄を炊いて、はい、究極にまで乳化を避けているという。あ、そうなんですか。ドブラックスープ、ドブラックス、ね、ドブラックスープ、どっちかっていうと、あの、まあ、千葉で多い竹岡式っていう味、あ、はいはいはい、に近いのかな。でも竹岡式ではないと思うけど、うん、なるほど、まあまあまあ、色的には近い。で、浅草開花楼のですね、極太縮れ麺なんで、かすいですよ、低めなんで、どんどん絡んでいくということなんですよ。ほうほう、注目したいのはね、この茶色がね、すんごい食欲をかきたてるのはやっぱ視覚的にも、視覚的に、はいはいはい、これがね、豚の皆さんの必殺技、必殺技ですか。この茶色麺、反対側見てください。今、端怖かったけど、今ギューッとかかってたから、まだまだあるんでね、ダブルにするってなったら相当の覚悟で臨んでねってことで、うん、いや、すごいよね。はい、なんですか。なんで、なんで、仕方ないよ。で、見れなかったんだ、かもしれない。僕は撮影できなかったけど、国道も県道かもしれないけど、はい、鹿が走ってったの。マジで、いろいろ報告してきてさ、鹿見れんだ、ね、本当に斜面を取らずに見てたけど、あ、まあまあ、で、まあそんな中、ね、はい、ニンニクに行きますが、辛いんだこのニンニクが。ほうほうほう、ね、なんでかっていうと、見てこれ4本分ぐらい、あ、やばいやばいやばい、パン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 って乗せてくれてたから、あ、すごい、まあ、これはね、量的にも辛いでしょうけど。いや、そうなりますね、それはね。ニンニクのマシだけでしたら、これ最上級の可能性ありますよ、ね、あ、マジっすか。まあ、全て最上級レベルだけど、まあまあ、藤丸梶原店がすっごい多い。あ、なるほどなるほど、うん、まあそんな中ね、ギャバンのホワイトブッパーテーブル缶ね、入れていきますけども、はい、ブラックスープ、ホワイトのこの白黒コンボね、マイケル・ジャクソンの歌にもありました、ブラック&ホワイトね、それがまさかのここで、
で、ちなみに系列店として豚丁という豚骨ラーメンでもあるさらに裏豚丁というスタミナ焼き肉料理メインのお店もあるから目が離せない。いや、ゼって書いてあるよ。ゼどうだ、あ、決めた、9枚目のファイナルか。わ、字幕まで長めに見せる。ね、長ね、ちょっと停止したんじゃないんですよ、ずっと一人でこうやってたんですよ、ね、芸人同士で食ってるからね。時間に、時間に余裕あるから。うん、1枚目の豚と最後の豚全然違うんで。おっと、芸人記憶。やっぱ濃いな。あースープ、やっぱ濃いっすね。黒いよ、すごい黒い。あの、濃いめ、薄め選べるから。なるほど、マシマシレベルでは 90.8 です。95位きましたね。95位となったら、ね、すごいでしょ。あらあらあら、どうした。え、なんすかなんすか。いやいや、千葉のね、動画、ここは房総半島のこういった景色を、はいはい、まあ、海入ったんだよね。あー、なるほどなるほど、そういった景色もね、皆さん見ながらね、いい休日だな。いい休日だったの、本当に。夏の初めにがっつり夏をやってラーメン食べてきたってことだから。リロイとワシズもいてね。ワシズもいて、あと元同期のね、はい、芸人も一緒にいたんだけど。なるほどなるほど。そう、4人でいたんですね、うん、というわけで皆さんもね、海行った際はぜひ歌の穴チェックしてね。はい、ゴッツ。